ホムラちゃん、おはよう。おはよう、マドカ。顔色が優れないけど、大丈夫？昨日はちょっと寝不足で。でも心は大大大大元気。なんたってさやかちゃんが元気になってくれたんだもん。ミキさん、今日は学校に来るって。わからない、無理しないでとは言っておいたんだけど。おはよう、さやかちゃん。みんな元気？いろいろ心配かけちゃってごめんね。ううん。それと窓か、ひどいこと言っちゃって本当にごめん。私どうかしてたんだ？全然気にしてないよ。それよりさやかちゃんが元気になってくれたことの方が嬉しくて。ホムラにも迷惑かけたね。別に。それより急がないと遅刻するわよ。やば、もうホームルーム始まってる。急がなきゃ。あ、さやかちゃん待ってよ。マドカってばほんとどんくさいんだから。もう。マドカに笑顔が戻った。この笑顔がずっと続いてくれることを祈るばかり。でもいい、今はよそう。ワルプルギスの夜のことを考えるのは今だけは。あの笑顔がもたらす幸せに浸っていたいから。さやかさん、あの、何？実は私。ストップ。その先は言わなくていい。でも、おめでとう、ひとみ。京介と幸せにね。さやかさん。さーてと、忙しくなるな。作戦会議に行かなくちゃ。え？そんじゃあお先に。あ、待って、さやかちゃん。ランチにみんなで集まるの。みんなって？私たち魔法少女同盟のみんなよ。魔法少女同盟？言ったでしょ、これからは私たちがミキさんの支えになるって。ホムラちゃん。会議の前にケーキを買わなきゃ。マミさんも？実はね、近々この町にワルプルギスの夜っていう超強力な魔女がやってくる。ワルプルギスの夜？そう、天変地異とかも起こす魔女で、ほっとけば町の人々の多くが犠牲になってしまうらしいの。そんな恐ろしい魔女がこの町に？安心して、この町の平和は私たちが守るから。一人では倒せない魔女もみんなで力を合わせれば倒すことができる。そのために私たちは同盟を作ったのよ。はあ、私ね、もう京介のことは吹っ切ったから。さやかちゃん、これからは魔法少女としての使命にのみ全力を注ぐ。大丈夫なの？そんな顔しないでよ。まどかや京介を守ること、絶対に悲しい思いをさせたりしないこと、今の私はそれが一番大切なんだよ。これでよかったんだ。そう、これで。ちょっと、いつまで待たせんのさ。京子ちゃん。京子ごめん、お待たせ。もうこっちは待ちくたびれたよ。ごめんね、ケーキおごるから機嫌直して。それよりさ、これからみんなでラーメン食べに行かない？え？いいじゃん、腹が減っては戦はできぬって言うしさ。戦じゃなくて作戦会議でしょ。どちらっていいじゃん。ねえ、行こう行こう。まったくもう。さやかちゃん、
よかったね。素敵な仲間ができて、昨日までは喧嘩してた京子ちゃんとも友達になれて。魔法少女同士の絆か。さやかちゃんのことがなんだかちょっぴり羨ましいな。はい、みんな、おやつにケーキをどうぞ。よっ、待ってました。今日のおやつはとっておきのシフォンケーキ。味はお墨付きよ。マミってさ、いけすかねえけど、ケーキ見つけるのだけはうまいよな。さくらさん、ケーキ食べなくても別にいいけど。なんでだよ、いるに決まってんだろ。せっかく褒めてやったのに。キヨコ、それ褒めてないよ。なんでだよ。相変わらずね。え、なんだよ。ホムラ、私褒めてたよな。そうね、さくらさんにしてはベタ褒めだったかもしれないわね。ほら、分かり合えてる二人がすごいよ。ほんとね、私の方がさくらさんとの付き合いって長いと思ってたんだけど。みんな、食べながらでいいから聞いてくれる？作戦会議を始めるわ。これがワルプルギスの夜、最大最強の魔女。これがワルプルギスの夜。なんかヤバそうなやつじゃん。ん？さやかビビってるのか？今からビビってどうすんだよ。別にビビってなんかないわよ。ただ想像と全然違ってただけで。ああ、これは今までの魔女とは桁が違う。って、私も噂しか知らないけどさ。そうね。私も噂で聞いたことがあるだけ。過去にいくつもの天変地異をこの魔女が起こしてるとしか。他の魔女と同じようにこの魔女は見えないから、天才という表現を使っているのよね。そう、確かに相手は手強い敵。文字通り命がけの戦いになるわ。でも私たちが倒さなければ、ワルプルギスの夜はこの御嶽原一帯を全て破壊する。それぐらいの強力な魔女だから、それを防ぐために命を捨てる覚悟をしてほしい。でもそうでなければ戦いに参加するのはやめた方がいいわ。やり過ごしてしまえば、魔法少女であるあなたたちは生き延びることができるはず。今さら何言ってんだよ。そうそう、私たちはこの御嶽原を守る正義の魔法少女だよ。相手が魔女なら逃げるわけにはいかない。みんなを守るために。私には私の戦う目的があるんだ。私にだって守りたい場所がある。私だってそうよ。魔女からは絶対に逃げない。あの時救えなかった子みたいに、自分の力不足を理由に逃げ出したりしたくないの。この御嶽原を守り続けてきた魔法少女はこの私だから、私の命に変えても守ってみせるわ。ホムラの本当の目的、ホムラの守りたいものが何かわかんねえけどさ、同じ敵から守るなら結果違っても方法は同じじゃん。さくらさん、そうそう、結局さ、御嶽原の平和は私たちが守るんだ。これだけの魔法少女の力を合わせればどんな魔女だって倒せると思う。だから頑張りましょう。みんなの守りたいものを守るために。ありがとう。素直に礼を言うなんて、ホムラらしくないじゃんか。うんうん、お礼はみんなでこの御嶽原を守ってから聞くよ。うん。本日午前7時、突発的異常気象に伴う避難指示が発令されました。付近にお住まいの皆様は速やかに最寄りの避難場所への移動をお願いします。こちらは御嶽原市役所広報社です。本日午前7時、いよいよね。
決戦の時は来たって感じか。なんだかワクワクする。最強最大の魔女か。みんな、作戦のおさらいは大丈夫？そんなもんいるかって。どうせマニュアル通りには行きっこねえし。覚えてないなら覚えてないって言った方がいいわよ。覚えてるっつーの。なあさやか。もちろんだよねえ京子。じー、ちょっと怪しいところがあるけど。ごめん、私大部分怪しい。あけみさん、どうする？さくらさんの言う通り、マニュアル通りにはいかないと思うけど。あれだけ説明したじゃん。ごめん。とりあえず、魔女をぶった切ればいいんだよな。ああ、それはそうだ。作戦では、どこからワルプルギスの夜が現れてもいいような配置がメインの話だったけど。でも、実際に見たら、私も作戦通りにはいかないと思ったから大丈夫。それに、作戦以上に大切なこと先に言っておくわ。この戦いで生き残れるかどうか保証はない。だから降りるなら今のうちよ。今ここでこの場を去ったとしても避難する気はないわ。私が降りてもあんたは最後まで戦うつもりなんだろう。たとえ命の保証はなくても。ええ、だったらみんな同じよ。ああ、あんたに命預ける気がなかったらさ、花からこんなところに集まりゃしねえよ。その通り。一応派手にぶちかまそうじゃねえか。魔法少女の強さ見せてやろうぜ。ホムラちゃん。マドカ、ちょっと待て。魔法少女でもないあんたがここで何してんだ。町の人はみんな避難したわ。カナメさん、あなたも早く避難所へ。お願い、私も連れてって。みんなが命がけで戦おうとしてるのに、私一人安全な場所にいるなんて。ついてこられた方が迷惑だっつーの。そうそう、私たちに任せなさい。だって私もみんなを助けたいの。マドカ、ここは私たちに任せて。あなたは避難所に帰りなさい。よく聞いて、この戦いには目的があるの。私たちみんなの目的はこの町を守ること。そして私の目的はマドカ、あなたを守ること。あなたに死なれたら私の戦いは何のための戦いだかわからなくなってしまう。マドカ、あなたは私の道しるべ。だからお願い、私たちに任せて。そして魔女を倒すのが私たち御嶽原の魔法少女の役目。でもそれじゃあ。大丈夫、死にに行くわけじゃないさ。あいつをぶっ倒してでっかいグリーフシードを拝むまではね。そうだね。まどか、あんたは私たちみんなの道しるべなんだ。小村ちゃん、さやかちゃん、マミさん、京子ちゃん。わかった。お願いだから、みんな無事でいて。私祈ってるから、みんなとまた会えるように。ずっとずっと祈ってるから。マドカ、あなたが魔法少女にならなければ、無事でいてくれさえすれば。来たわね。いよいよお出ましってわけか。これがワルプルギスの夜か。大きさは聞いてたけど、実際見ると想像以上だ。そうね、あの作戦会議が無意味に思えるぐらい。だから言ったじゃんか。だからって忘れるのは違うでしょ。はーい。マミってこういう融通の効かないところが苦手なんだよ。何か言った？なんでも。
優雅に、華麗に、私、魔法少女ですもの。やった。何か見つけたの？ミキさん、頼むわね。さーて、一丁やってやりますか。私の剣はどこにでも届く。逃げたって無駄なんだから。キョコ、あとは頼んだよ。さあ、いっちょ派手に暴れるとするか。お前らまとめて相手してやる。これでも食らいな。とんでもねえ化け物だな。みんな、ごめんなさい。どうしたんだよ、いきなり。そうだよ、謝られてもピンとこないっていうか。あなたの目的の話？ええ、私の目的はマドカを守ること。それを黙っていて悪かったわ。そんなことかよ。気にするな、みんなその思いは大して違わない。そうそう、ああマドカだったんだって思えば今になってわかることも多いけどさ。そうね、早く言ってくれればよかったのに。それを言っても信じてもらえなかったから。え、誰が？みんなよ。うん、初めて聞いたけど。あけみさん、あなたまさか。わかる必要はないわ。とにかくワルプルギスの夜を倒して御嶽原のみんなを、マドカを守る。ああ、任せとけ。うん、え、今度こそ決着をつけてやる。ホームラン、あとは頼んだぞ。私が相手をすれば、手出ししないで、ここで終わりにしなきゃ、運命は私が変える。甘いわね。動かないで。さくら京子、あとは頼んだわ。さあ、いっちょ派手に暴れるとするか。終わりだよ、こいつでとどめを刺してやる。マミ、よろしく頼むぜ。悪いけど一気に決めさせてもらうわよ。無限のマダニ、私に道を開いて。バロットラマギカ、エドゥインフィニータ。体が軽い、何も恐れるものはないわ。ボンバルダメント。さよなら。とか。
怪我。ホームラちゃん、しっかりして。早く手当てしないと。いいの、大丈夫。傷は魔力で治せるから。マドカ、私、あなたを守れたわ。これでやっと、あなたと同じ時間を過ごせる。ホームラちゃん。みんなも無事よ。マドカ、さやかちゃん。カナメさん。マドカ。マミさん、キョウコちゃん。よかった。みんなすぐには動けないけど、でも大丈夫。みんな本当にお疲れ様。ありがとう。マドカ。私も参加して。何言ってるんだよ、マドカ。みんな仲間だろ。そうよ、カナメさんも大切な仲間なんだから。そう言ってもらえるのは嬉しいんですけど。作戦会議って言ったって、みんなで集まってお茶飲むだけなんだから。そうね、ここのところ魔女の数も減ってきてるし。あ、でもそれってグリーフシードが足りなくならないの？大丈夫？大丈夫よ。グリーフシードのストックもまだあるし、それに魔女が減ってきてるってことは、それだけ魔法少女も魔女になってないってことだから、むしろ喜ぶべきことだわ。そうそう。街も平和だし、私たちもそんなに魔法使わないし、いいことずくめじゃん。そっか。おーい。お、来た来た。遅いから迎えに来ちゃったよ。一回マミの家に行ったのにさ。ごめんなさいね、日直の用事があったから。いいよいいよ、それより早く行こうぜ。腹減った。さくらさんは相変わらずね。そういえば私もお腹減ったな。お茶会あるから今日お昼少なめにしたし。そうなの、仕方ないわね。急いで行きましょうか。はい。それじゃあ用意してくるわね。あ、マミさん、私も手伝います。マドカが手伝うなら私も。二人ともありがとう。しかし、マミさんの部屋はいつ来ても綺麗だな。学校行って魔法少女もやってるのに、家事までできるなんて完璧だ。結婚するならマミさんみたいな人がいいな。どうせ私はズボラだよ。ん？何怒ってるの？別に怒ってねえよ。ところでマミもだけど、魔法少女やりながら学校行って偉いよな。私には絶対無理。そう？学校楽しいよ、みんなと会えるし。いや無理無理、だいたい制服が窮屈そうだもん。着てみると案外いいよ、うちの制服結構可愛いし。そうだ、京子も着てみればいいよ。そうすれば良さがわかるって。いやいいよ。なに照れてんの？そういうんじゃないけどさ。だったら着てみなよ。マミさん、予備の制服借りますね。はーい、クローゼットに入ってるからね。いや、いいって。遠慮するなよ。ほら、こっちこっち。うわ、バカ、やめろって。ほら、脱いだ脱いだ。自分で着るから。いいからいいから、着たことないんでしょ？着せてあげるって。ちょ、やめ。ちょっと胸が余るね、さすがマミさん。
るさい。二人とも用意できたよ。京子ちゃん似合う、かわいい。そうね、似合っているわ。よく似合ってるわよ。このまま入学しちゃえばいいのに。いいんだよ、私は堅苦しいの苦手なんだ。さあみんな食べましょう。はーい。あ、そうそう、マミさん、ショッピングモールに新しい雑貨屋さんできたんですよ。もう、どんな感じ？かわいい雑貨がたくさんあって、今度みんなで見に行きませんか？ホムラちゃんも行こう。ええ、まどかが行くなら付き合うわ。私はハンバーガー屋の新メニュー食べてみたいな。太るよ。もう京子こそもうちょっと胸に栄養が必要なんじゃない？ほっとけ。さやかちゃんってば。あ、大丈夫だよホムラちゃん、私たちまだ育ち盛りだし。気にしてないわ。ごめんなさい。かなめさんたら。それじゃあ今度はみんなでお買い物ね。わーい、楽しみ。ずっとずっとみんなで一緒にいようね。ええ、ずっとずっと一緒よ。